災害時の備蓄品としても活用が期待される赤ちゃん用の液体ミルクが初めて国内メーカーから発売され、親子を対象にした試飲会が開かれました。このほど発売になりました赤ちゃん用の液体ミルク、このように紙パックに入っています。このまま哺乳瓶に移して赤ちゃんに飲ませることができるということなんです。江崎グリコが発売した液体ミルクは、粉ミルクのようにお湯で溶かす必要がなく、そのまま飲ませることができます。ストローの刺さっている部分が短いですので、最後まで出し切ることができます。墨田区で開かれた試飲会に参加した子育て中の親たちは、ミルクの説明を受け、早速子どもに飲ませていました。子供の相手しながらでもこうやりやすいので、やっぱり熱湯だと手出すと危ないっていうのがあるので、やっぱりちょっと動き始めた子でもすごく使いやすいなと思いました。大泣きしてる時にちょっと待っててって言って、で15分ぐらい待っててもらうの結構心苦しいし、こっちも焦っちゃうし、10秒ぐらいでできるのはすごいいいなって思いました。この液体ミルクは常温で保存でき、賞味期間が6ヶ月間あるため、災害時の備蓄品としても期待の声が聞かれました。冷静に何かできるかっていうのもわからない中で、その子どもの命を守っていくって考えると、すぐにそういうことができるっていうのはいいと思いますし、それこそ家族だけじゃなくて誰かに作ってって言ってもできる、頼みやすいかなっていう。価格は125ミリリットル216円で、全国のドラッグストアなどで販売されます。